どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。今私は、ニューヨークの、ロックフェラーセンターの前にいます。本日はね、ニューヨークのクリスマスのねイルミネーションをね今回紹介させていただけたらなと思います。今はねホリデーシーズンということで、観光の方もねかなり多いシーズンとなっております。今回ねそちらを、まとめてね、紹介させていただけたらなと思っております。それでは行きましょう。それではね、私は今、ニューヨークパレスホテルに来ております。こちらね、クリスマスツリーがちょっと映ってるか分かりませんけども、かなり綺麗ですんで、ぜひ、来ていただきたいスポットの一つとなっております。サックスフィフスアベニューっていうところなんですけども、こちらのね電飾やばくないですか。これがねライトアップ、まあイルミネーションがね一気に光り輝く時間帯がありますので、そちらを紹介できたらなと思っております。